はい、こんにちは。コルセアガールめぐみでございます。出ました、新作コルセア IQLC100 ということで、光り物ですね。光っております、すでにこちらね、パネルがありまして、これをいろんな形に変えることができる。もちろんこれ2個買ったり3個買ったりしてどんどんつなげていくこともできる。で、サンプル見ると分かるんですけど、こう立てたり、今私あれ貼り付けてるだけ、磁石になってるんで、まあ基本PC ケースの鉄の部分だったら貼り付きます、そのまんま。特に接着剤とか両面テープとかないんですね。磁石でくっついてる。でこういうふうに立てたりとか、いろんなパターンが楽しめると。で IQ なので当然、色はいろいろ、で、PC から変えることができると。ちょっと見てもらった方が早いですね。よいしょ、ちょっと待って、よいしょ、ここですね。ここを例えばこれ全部くっついて取れるんですよ。こういう形で、取れちゃう。で、ここにね、わかるかな、導線があるんで、こうやってつなげていける。次々と。まあ、電力の許す限りという感じですかね。光らない。どうやって光ってた、さっき。君どうやって光ってた。ここのね、多分動線がね、ほらちょっと私が目が悪いからあれなんですけど、例えばじゃあこれを全部ずれちゃったな。いやー、もうこんな感じ。まあそうだな、ぶっちゃけたら取れるんですよ、このまま。これ持ってこれる。こっち側に光ったまんまね、手に持てる。で、手に持てるんですよ、ぶっちゃけ言うとね。これほら、裏本当になんか磁石でくっついてるだけなので、例えばこっちとかこっちとか、まあちょっとこれね、この 7FX フルタワーケースはちょっとファン18発なんかめちゃくちゃ乗せちゃったんで、いろんなところが埋まっているのですが、まあ、例えばこの辺とかもね開いてますからね、もう何だろう、全部例えばこの辺のビデオカードの上に、乗せたっていうわけですよ。立てたっていうわけですからね。今よく見るとコピー紙すごくない？こうやって見るとすごいんだよ。もう意味わかんないね。すごいね。意味わかんないんだけど。まあ、ここですね。光ってる。ああ。そう、こんな感じ。隠しよう。よいしょ。はい、ということで、これで、こういうのいいよね、面白い。以前もね、光る棒とか、光るチューブとかね、いろいろコルサさん、エルガトさん出してますけど、これいいよね、ケースの中を彩る。今まで彩り方としては、まあ LED テープ周りに貼り付けるとか、まあ私昔やってましたよね、とか、ファンを増やす。このファンなんてさ、ぶっちゃけ何の意味がないからね。このファン意味ないんですよ。ここのファンは風を送るためのファンじゃないんです。彩るためのファンなんです。だから
これがあれば、ファンで光らせて、ドレスアップっていうのが今までの PC 業界だったと思うんですけど、この新しいこのパーツがあれば、このパーツでドレスアップかけていけるので、自由自在結構。別にこれ、このファン回ってなくてもいいからね、光ってれば。そういうことをまあ、ドレスアップさせてきたわけですけど、これいいね。これさ、相当いい。相当いい。で、さっきね、外した時みたく、すごく、磁石でくっついてるので、力がいらない。ポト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 って感じで。なので、これは非常に面白い。面白いですね。結構ね、皆さん自分の PC 見てみると、隙間ってあると思うんですよ。そこ光らせたら面白いなっていうのは結構出てくると思います。これいいよくない？いよいよ、なんかさ、ファンで光らせてるから、通常ね、今まではファンで光らせてるから、PC だなって感じだけど、これちょっと新しいんだよ、光り方が。で、例えばですよ。この辺のちょっとファン外して、ここにお花を作るとかね、立体的な、とかいうことを、まあ、できなくはないよね。できなくはない。例えば中にさ、フィギュア入れてる。まあ、私ここにスーパードルフィン入れてたんですけど、抜いちゃいましたけど、フィギュア入れたりっていうのが、そういう空間があるからできるわけじゃないですか。だからそこに、ここで、このパーツで、なんか、立体的な花を咲かすとか、芸術的なね、ことができたら素晴らしいなと思います。ということで、出ました。コルセア IQLC100。これはもう、結構大ヒットするんじゃないかなと私は個人的に思っております。ケース内を彩る、ディスプレイする、かっこつける、遊ぶっていう意味で、今まで、だからなんで私この PC ファンを16個だか18個だか積んだかっていうと、まあ、光らせたいからだよね。どうやりたい。かっこつけたいからいっぱい積んだんだよ。だけど、こっちの方がいいよね。ここにファン無理やり2個つけて、これ、エアフローなんか意味ないですよ。全く意味ない。この PC ケース、エアフロー全無視してますからね。だってフルタワーでこんだけ隙間あるんだから、あんま関係ないですよ。だから、光り方が綺麗に光るようにしか考えて作ってないですよ。だからこれいいよ。これ最高、最高、最高。こういうのを作っていこう。ということで、LC100 でした。見ていただいてありがとうございます。商品リンク、概要を貼っておきますので、よろしくお願いいたします。バイバイ。